俺の名前は園田圭一。おらーい、おらーい。建設現場で働く作業員だ。今年の春は緊急事態で、うちの業界も少なからず影響があった。景気戻ってよかったな。首が飛ぶかと思いましたよ。今じゃなんとか元に戻りつつあるが、さて本日も無事故で仕事が終わり、俺たちにとって命を選択する時間がやってくる。圭一さんも一緒に行きます？もちろん。楽しみはこれしかねえんだ。俺は意気揚々と繁華街へ繰り出したが、実は酒じゃない。この時間ならまだ空いてるだろう。酒じゃないならエロいところじゃないのかって？いやいや、そいつは間違いってやつだ。俺が行くのは俗に言うスーパー銭湯、働く男の楽園だ。本日は岩盤浴をご利用ですか？いや、お風呂だけで。贅沢は給料日限定と決めているんだ。昨今のスーパー銭湯は本当によくできている。ここだけでサウナにマッサージ散髪もできて、飯や酒も食えるんだからな。昔は風呂と牛乳がせいぜいだったのに、いやはや世の中便利になったもんだ。たっぷりと風呂を堪能すれば、次は銭湯が誇るもう一つの目玉、サウナにて老流サービスを行います。お、来た来た。そう、サウナの出番だ。ここのサウナは焼けた石にアロマ水をかけて蒸気を発生させるサービスが売りだ。では体感温度を上げるために仰がせていただきます。たっつー。普通のサウナより格段に熱いが、これが気持ちいい。こうしてたっぷりと汗をかいた後は、ほてった体を冷まさないといけない。サウナを出てキンキンの水風呂、これがまたたまんないんだわ。冷水で存分に身を締めて水風呂から上がろうとしたその時だ。俺は右手が猛烈な痒みを感じた。かゆ、なんだ一体。驚いて目を向けると、右手の皮膚が真っ赤に腫れ上がっていたのだ。赤い腫れは瞬く間に手から二の腕に達し、痒みも足や背中にまで広がっていった。さらには口の中まで腫れ上がりだした。膨れた舌と喉が邪魔して、呼吸もままならなくなった。苦しくて苦しくて、はっきりと死を感じた。だ、顔が倍になってる。店員を、いや救急車、誰か119番。みんなが大騒ぎする中、頭が沸騰するような苦しみで、俺は意識を失った。あれからどれぐらい経っただろう。次に目を覚ますと、俺は病院のベッドにいた。目を覚ましましたね。ご自分の名前は分かりますか？園田圭一です。あなたは大衆浴場で倒れてここに運ばれてきたんです。覚えていますか？あの時感じた全身を襲う痒みと窒息の苦しみを思い出すと、背筋が寒くなった。ここで検査を行った結果、あなたは寒冷アレルギーを発症したことが分かりました。は？寒冷アレルギーだって？なんだそりゃ。寒冷アレルギーは体温より低いものに触れると、蕁麻疹や呼吸困難を引き起こします。なんだそりゃ。冗談だろ。そんなアホみたいな病気があるってのか？ちょっと待ってくれ。俺は今まで何ともなかったんだぞ。アレルギーは体内に蓄積されたアレルゲンが許容量を超えると突然発症するものですから。なんてこった。そんなのありかよ。医者の先生は容赦なく言葉を続ける。アレルゲンは体温より低いものなので、冷風に雨や冷たい飲食物もダメですね。そんな。それに触れると、あの地獄の苦しみに加えて死ぬ危険性があるらしい。あれから俺の人生は一変した。まず仕事を辞めて沖縄へ引っ越した。常夏の土地で冷房はダメで、冷たいものも飲めないとか、どんな拷問だよ。愚痴りたいのは山々だが、寒い土地は文字通り命取りなので仕方がない。その時だった。飲料を冷やすための氷水を運んでいたやつが、すいません、ミスって俺にぶっかけたんだ。凄まじい勢いで俺の顔は腫れ上がった。顔が3倍だ。完全に呼吸が不可能になって、俺は死んだ。何やってんだよこの野郎。本日の動画は以上です。ヒューマンバグ大学では、人間がバグってしまう瞬間をテーマに、これからも動画を作っていきます。過去の動画もぜひ。